ました。すいません、どうもお待たせしました。今から開店開けますんで、うちのちょっと娘なんですが、ちょっと一言だけご挨拶お願いします。いらっしゃいませ。結局、3日間ほとんどなんかな、徹夜に近い状態でやって、オープン当日にはすごい行列ができて、ほんまにオープン30分前からね、並んでいただいて、本当ありがたい限りでね。はい。でも作り手としてはどうやったの？いや、しんどかったね。まあそうやな、寝られるの辛いよな。その3日だけで終わるんと違って、結局そっからまだ継続ですってな、今も続いておるな。でもありがたい話で、平日になってもこう完売っていうのでね。ありがとうございます。ほんまにね、皆さんにはこう感謝します。でまたこれからね、不定休っていうことでしとったけど、やっぱり定休日はきちっと作って、しっかりと体を休めて、で、そんな中でね、少しでもたくさん作って、たくさんの方に買っていただけるようなね、そんな段取りをね、しっかりとやっていったらなと思うんで、はい、まずは大盛況ということで、おめでとうございます。皆さんもね、また、小さなケーキ屋さんコロ、ぜひぜひ、買いに行っていただけたらと思いますので、はい、よろしくお願いします。Thank you.